はい、今回も、対局しながら、動画を撮っていきたいと思います。それではお願いします。どうしましょうかね。最近これが多いんですよね。ちょっとね、先ほど1局前もね、こう打ったんですよね。まあ昨日ですけどね。ちょっと違うことをやってみましょうか。まあこれ飛ぶとね、こうつけるという意味なんですね。まあここの変化をもうちょっとやりましょうかね。これはまあちょっと難しいんですけどね。今回は張ってみますね。はい、僕はそうですね、九段になりまして、戻ってきまして、今1勝2敗ですね。この人はまあこんな感じですね。ここに打つ手は意外とこうね、これで白も安定しますので、まあそんな僕は白不満ないと思ってますね。相手ですね。まあ、何か挟めば普通かなと思うんですけど、まあこういう打ち方もまあ最近はでも増えてきましたね。地に辛く打とうということで、昔はね、なかった打ち方ですね。まあこの桂馬っていうのはちょっと、まあしまれば普通だったと思います。こういうツケとかがね、白後で、筋になってきますので、ちょっと打ちづらい手ですね。今ね、ちょっとここに隅っこね、2つ打つのはちょっとどうかなと思います。まあ、どんどん行ってて、白はね。これは不満ない布石ですね。はい。黒は4隅ですね。まあ当然勝負はね、まだまだですけど、まあ黒持って打つ人はまあ強い人ではいないでしょうね。はい、まあそういう感じです。まあここでまあ押し上げるか、こう飛ぶかっていう感じかなと思いますね。まあ飛びますかね。はい。で、どうしますかね。まあ押し上げたいんですけど、これは跳ねて、やるっていう手なんですね、黒は。まあ、続いて跳ねたら切ろうっていうことですね。
ただそれはそれで僕もやれますかね。うんうんうん、そうですね。まあまあ、こういうとこもう飛んどいてもいいんですけどね。もう少し厳しく打つかどうかということですけど、まあこう膨らみたい感じもあるんですけどね。こうやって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 こう当て返す感じもどうかなと思ったんですけど、ここ跳ねられるのも嫌なのでやっぱり飛びですかね。飛びで別に間違いではないと思うんですけどね。ちょっと迷いますね。まあこう打ってましょうか。やっぱりね、そっか、打たない手もあるんですね、確かに。まあここはまあ一つの形ですね。まあこうなる感じです。こういうとこは入っていけませんね。入ったらすぐ負けます。こういうとこはもう地に刺して打たないといけませんね。こうやってこうやるか、ここ伸びきるかの2択ですね。とは跳ねたいんですけど、少し気持ちが悪いですかね。
正月か、ここはちょっと辛抱しておきましょうか。伸びがね、まあ、大体こうなるとこなんですよね。なので、まだちょっと効きますか。まあただ自然とね、まあ地になった意味もあるので、まあ難しいとこですね。これでどうかという感じなんですけど、もう一回押すのはちょっとあれかな、少し欲張りでしょうかね。打てるかどうか、コスミちょっと打ちたいですかね。あ、こっちと変わりますか。ちょっと問題だったかな。そうですね、当然こっちで受けますよね。何か真ん中、このコスミはちょっと問題だったでしょうね、僕。こういう跳ね継ぎが大きいですね。跳ね継ぎとか、まあ黒ここに、まあ単にねこうでしたよね、ここ決めないで、そうすればここ、こういうところが利きになるので打ちづらかったはずです。そっちから来ましたか。少し逆モーションな感じもしますね。ここに打ちますかね、僕は。計算はしてないですけど、まあ、感触的には白も打てるはずなんです。はい。反発したいんですけどね、少し。ちょっとコスミで受けるのもちょっとね、少し辛いので、何か一本打ってから打ちたい感じもするんですけどね。得になるかどうか。ちょっと一回こう、打ってみましょうか。
こうやってみましょうか。ここはどうですかね。来ましたね。ここは継ぐのはいけませんね。単に出るか当てるかと思ってるんですが、まあ筋はまあこうですね、うん、それからまあこうやると出ぐらいだと思うんですけどね。まあこうやればこうですけどね。まあ、僕もコウ材こういうとことか結構あるんですけどね。継ぐのだけはないですね。継ぐとこう疲れまして何にも何いませんので、うん、でぐらいでしょうね。それで。決める、決めるぐらいですかね。ちょっと地が損なんですけど、これでもいけなくはないと思うんですけどね。迷いますね。単にぶつかりますか。出から決めれば硬いんですけど、ちょっとこの4目取られてしまいますので、ちょっとこっちにしました。
どうでしょうか。まあ、55ぐらい見ておきましょうか。55、まあ、65、まあ、80ぐらいですかね。まあ、羽継ぎの仮にかけ継ぎと見て、55ぐらい。そうですね。まあ80ぐらいだと、うん、これは白もいい感じだと思いますね。ここにつけた手がちょっと空振り気味ですね。こっちで頑張ったので。あと、まあ、ここの境界線とここの隙間が白から結構押しが手厚いんですよね。気も良し悪しでしたか。かね、なかなか捕まんないとは思うんですけどね。しときますかね。この足しに押しときますか。これと変わればね、今度はまあ爪ぐらいですかね。これもあるかと思うんですけど、まあまあこのぐらいしておきましょう。ここは羽根継ぎの掛け継ぎと見てます。
ましたね。と怖いけど大丈夫だと思うんですよね。伸びも手厚いですか。下がろうかと思いましたけど、のりもなかなかの手かなと。これはこれで大丈夫だと思います。なるほど。ここの覗きますか。ちょっと想定外の手がありましたか。そか、跳ねればいいのかな。羽が良さそうに見えますね。これ羽以外だとちょっと潰れますね、僕が。時間なかったらまずかったですね、これ。60ぐらいですね。95ぐらいあるので全部で。切っとく意味があるかどうか。ないかな。秒読みを始めます。ここに字はつきます
たけどね。コンビニって100ぐらいあるんでね、ここも少し得した感じです。これはここ受けて65ぐらいですかね。73、まあだいたい黒せいぜい90ぐらいだと思いますんで、これはちょっと良くなったかなと思いますね。これも下がり、まあ抑えですかね、やっぱりね。この羽一本でね打つことも得、この場合は得かもしれませんね。羽一本打つ方が、黒は下がりで打つので、もう当たりって決めちゃいましょうか。まあ、ここは63、4、まだ85ぐらいですね。ここ飛び込む予定なので、黒は60はちょっと多すぎましたが、53、まあ、90ぐらいあるのでだいぶ良さそうですねと思います。飛び込みがいいのかね、こういうとこ止めた方が。これも黒から先手なんで逆寄せになるかもなるんですよね。逆寄せ10目ぐらいになるかも。こうコスミツケから打てますね。こういう方がいいのかな。
ちがいいかもしれませんね。しっかり考え込んじゃいましたね。急に。こういうとこはですね、かけ継ぐと口座が2個効きますよね。黒から。なので、こういうとこはコウが、ならないように、こう、固く継いだ方がいいんですね。あとはもう寄せだけですね。もう打つとこもないです。つなぎ、これは切りから打てますね。ここら押さえてた方が良かったでしょうね。まあ手止まりの関係があるので、まあ似たような感じですか。実戦受けるとね、手止まりが白打てるので、ね、後手の跳ね継ぎが。すごい大差ですね、これね。21目半も違ってました。はい。じゃあちょっと検討していきたいと思いますね、少し。
ですね、ここの形ですが、飛ぶのが普通ですね、はい、飛ぶとこうつけることになります。で、押しの、まあ、こうやって、まあ、戻りますね、はい、で飛びの、まあ、下がる、で、まあ、こういう変化ですね。で、まあ、これかかられるのが嫌でしたら、この時に切り1本入れてこっちに締まる、はい、こういう選択ですね、はい。まあ、これが代表的な、一番代表的な、形になります。はい、まあ、なので白3本張ったっていうのは、このツケを打たせない、ために、3本張ってから飛びました。はいはい、で、まあ、こうやったんですが、まあ、ここに詰める方が、普通っていうか、これがもう主流になってますね。はい、それ、うん、で飛ばせてからこう、打つと、うん、で、まあ、白もねこういう感じで打っていくんですけど、まあ、これはねよく、マスターがね、マスターが打ってた、はい、布石になります。はい、うん、ここをかかるのはこうね、詰めて、そうするとこの石の働きがちょっとね貧しいので、この布石はちょっと黒辛いんですね。うん、はい、まあ、ここも地の手ですけど、うん、こういう手打ってると、まあ、なかなか碁は良くなりません。はい、やっぱり、うん、こういう手もね地の手なので発展性がない手ですよね。はい、まあ、なので、まあ、ここでやっぱりコスミとかはねいい手になります。はい、でこう開かせてからこう押してね位を保って、はい、こういう感じで打つか、うん、まあね、こうとことんこう地でね、賭けがこうちょっと低い低いで嫌なんですけど、この場合はこれ一本でこう開くと、はい、でここが押さえてもちょうど剣先が来てますので、こういう感じで黒は打ち進めたいですね。はい、まあ実戦はね、ひたすら地を取ってるんですけど、こういう打ち方ですとなかなか良くなるまでは大変ですね。はいはい、まあ爪もまあ少し、うん、まあ普通はこう桂馬ぐらいです。バランスをとってね、はい、まあ白も受けぐらいになりますかね。はい、でやっぱり、うん、どうしますかね。まあこうやって位を保つのが重要ですね。はい、まあ、そうするとこう白も桂馬になってくるので、まあちょっと黒が打ち方難しくなってますね。はい、うん、こういう手はなかなか幸せにはなれません。はい、はい、まあ、ここをねちょっと本来はこう跳ねたいんですけど、伸びが効いてますからね、こうやるとこうやってここが継がれてちょっと嫌な格好ですよね。はい、なのでこれにはこうなるとこですから、でこうなってこう伸びますとね、今度こうやりたいですがこうやって取られてしまいますね。はい、なのでこの伸びが先手になってきますので、そうするとね、別に怖くないですよね、この 一度跳ねた手がね、黒も戦えますね。はい、なのでちょっとここは辛かったんですが、ちょっとまあ伸びて打ちましたね。はい、うん、白もこのコスミはどうでしたかね。先にこのぐらい打ってる方が白もここなかなか入りづらくてね、こういうとこは効いてますんで、こうやって賑やかだったですね。
まあ、実践よりはおそらく良かったですね。こうやるかこっちかもしれませんけどね、はい、うん、まあまあこの後はまあ、うん、まあ省略しまして、まあ石の感じ、まあ黒はちょっとね、あの地に偏った打ち方でしたね。はい、じゃあこの後はこんな感じで終わりにしたいと思います。はい、ありがとうございました。